つうわけで、いくぜ。いっせーのーせ。いただきます。超うまい。うまいよ。すごくおいしい。あなあ、ウーバーリアクションに見えたら、見えるだろう。あ、トヨさんいるのか。いやー、鬼売りコラボお疲れ様だったぜ。あー、ちょっとお茶飲もうかな。どれで、ドラじゃないけれども、お茶を飲みます。お前もお茶を飲むか。わしも飲みます。何者かが異物混入してきたけれども。お前もお茶を飲むか。こっちのセリフだわ。誰だお前は。はい、あやとまわすけもちです。はい。実は豊さんが今日いるんですね。すいません、今日の流れでちょっと止まったんですけど、ちょっと学校があるんでね、ちょこっとだけあれですけど、はい。あ、止まってない。ガッツ喋ってくれると思わなかったわ。どうぞ、何分頃行く？そうですね、まあ勝手に行くんで大丈夫です。あ、本当に。マイク用意すればよかったなあ。本当にどう拾ってるか分かんないけれども。じゃあ一緒に見てくれよ。じゃあちょっとチャーハン、うん、あー2つ買えばよかったな、チャーハンな。いや、全然急だったんで。食いかけ食う？あ、どうすんの食べんなら全然だけど。トヨさん、チャーハンの付け合わせで何が好き？チャーハンは、うん、結構焼き飯と違っていろいろ完成されてるから付け合わせとかあんま考えないですけどね。なんだろうな。マジで？頭が回ってない。大丈夫？お茶飲む？お茶飲みます。もう言いたいだけみたいになってるけど。好きなんですね。まだ飲んでないから飲んでいいよこれ。はいはい、どうぞどうぞ。なんでコップ2個あんの？用意していたかのような、なんか手のひらの上で踊らされてるような。あ、こっちコーヒー。なるほど。考えすぎだぜ。夕日入りが起きろって。あ、いらっしゃるんですね。まさかそんなのが飛んでくると思わなかったぜ。じゃあ240円で起きてくださいね。え、払ったの？いや、夕日の時代の240円はプラの時代にして7万8000円ですから。ありがとう、7万8000円大切に使うぜ。何かをテレビでも買おうかな。授業参観に来られた生徒みたいな感じでやめて。普段通りを発揮しろよ。気になっちゃうじゃん。レスポンス気持ちよくしてくれるから、気持ちいいレスポンス期待しちゃうじゃん。こっちに話さないで向こうに話してください。なんか話すけれども、なんか後ろでな、先生見てる感ある。先生じゃないや、親が見てる感あるじゃん。さあ、じゃあ時間いっぱいまで巡回させてもらおうかな。ここからも豊さん、若干お付き合いのほどよろしく頼むぜ。はい、もうすぐ行きますね。あ、本当に寂しくなるわ。どうする？なんかおにぎりでも持ってく？あ、チロッ先輩からもらったチョコバーあるけど持ってく？あー、でも大丈夫です、僕もバイキンマンまだいるんで。バイキンマンもらったんだね。あ、どうぞ。ちょっと行ってきます。あ、いってらっしゃい。マイク入ってるか分かんないけど。いってらっしゃい。気をつけてね。はい、というわけで、豊様が学校に行ったところで、次行きたいと思います。